お疲れ様です、ロットです。今日はですね、こちらのラムジンギね、やっていきます。僕がラムジンギは意外と珍しいかなというところなんですけど、ちょっと沼って停滞してるので、はい、アチャクイ対策ください。環境アチャクイバリ流行ってるので、アチャクイを処刑するための文句で、はい、行きたいと思います。で、イメチェンしました。はい、こちらバナーがね前までなんかうざめのやつだったんですけど、まあ、なんか今回キモカワブサカワゴブリンにね、はい、なんかショップに新しいバナーが出てて、筋肉ムキムキアイスイズみたいな、なんか新しいアイスと、なんかこのウサピョンゴブリンが出てたんでね、ちょっと可愛かったんで一目惚れして即買いしました。160円でした。はい、よろしくお願いしますで、なんかセットでついてきた背景の横長のやつも、なんかゴブリンのいろんな顔があってすごい可愛かったんですけども、すごいなんかうざそうな顔してました。対戦よろしくお願いします。さあ、といったところで今回の相手は、おお、これもこれだよ、これ俺が言ってるやつ。これでも打っとくんだよな、どうせ。お、あ、全然違った、枯渇でした。ゴブリンブレー飛んできてた、そういえば私頭の中空っぽすぎて、というか脳みそ働いてなすぎて。さあ、まじっちゃり抜きまーす。さあ、爆当たんないんすよね、これ相手が早めだと。よし、ちょっと回して大砲使ってもらってね。あー、それはね、素晴らしい防衛。さあ、枯渇は相性いいんじゃないか。まあ、負け筋はパッパキング起動されちゃって、文句を利用されてね、ウッドだったりプリンセスで金起動されるだったり、まあそれっすね、キング起動されちゃうとなんかあんまダメージ入らねえなーっつって負けそうなので、キング起動だけちょっと気をつけて、それ以外はだいぶいいんじゃないか。ああ、はい、やっぱいてん。さあ、ちょっと守りすぎかなと言ったとこなんですけども、守りすぎぐらいがちょうどいいやろな。私ラム行きたいんですけど、いや、これマジキング起動すごいしたそうな顔してるんですよね、相手マジでキング起動用で。で、これおしゃれにプリンセスを処したい。2発ちょうだい、マイティ。あ、マジで、え、あ、マジウチャ、お前センスね、解雇。もう一発、あー、マジでやべ、あー、スピードうまくいかないんですよ最悪だ。あー、ね、大砲がねちょっとうざいので、こういうなんかフェニックス飛んでる時とかのね、飛びにくいんじゃないかなと思ったんですけど、素晴らしい防衛です。お兄さん、お姉さんかもしれないな。よーし、まあ形組んでみたいなところはあるよね。うん、で、この辺でね、やっと文句固まります。はい、初めて固まったんですけど、あー、マジめっちゃうまいやん、受け、え、めっちゃうまいやん、ただただキング起動されるっていう、俺の思ってたの違うな。あー、これ多分ずれてる。うわー、こうなると鬼のロケット削り選手権開幕っつって、ちょっと怖えな。まだもう怖いもんはないですね、これで。俺はもう、あ、え、すごい、バドマンが、うわー、なんとも言えんな、微妙に入りました。いや、ちょっと痛いかな、気にしないでほしい、願望。いや、これ左サイドを合わせるプランにちょっと変更します。はい、何したこれ、ロック打てない、打たないでほしい、打てないよ。さすがにうざいだろ。うわー、待って、文句がね、絶妙に下手なの。いや、でもうざそう。お、めっちゃいい、センスのだるしてるけど、うわー、強っ。
これ無視はさすがにいかれんな。反対のプリンセスやばいな。いやでもさすがにこれは行きたいからの反射もしてる。うわっ、あっ、あっ、あっ、ボルフの背中が頼もしいぜ。よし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 。なんかぐっちゃぐちゃでね、許してください。本当にごめんなさい。本当にちょっとね、まだ使い始めてあれなんでね。さあこれで連勝がね続いてます。よしよし、ちょっと使い方に慣れつつねやっていきましょう。でいいね。まあマジアチャがやっぱ枯渇には相性がいいなと。ここ最近文句も多いよ。ここ最近マジでじわじわ増えてきてんな。じわりじわりと、そろりそろりと、なんかちょっとずつ影で得してるカードこいつじゃないのか、文句くん。さあ圧着引きたいね。流行りの圧着色気削り引けると文句ゲーです。あーできついデッキはね、わかんねえけどね。わかんねえけど、これプリンスとか出てくるともうないとこいこう。まあ、出ない、出ねえか。そんな都合よくプリンス出てこねえ。なんか おいダクプリ、うわージャイプリやないか。最悪だ。人気デッキが一番勝てないデッキ。はい、もうエリジャイとかじゃない、ゴーレムとかじゃない、もうスキルとかラバだ。なんで全然一番きつい、お前やがもうふざけんの。あ、もうちょっと待ちます。はい、ガチできつい、本気できつい、本気できついんだけど、死んだフリーソックスでしょ。意味ねえか。意味ねえな。あ、でもエレキいねえからちょっとランきつそう。あ、当たんだ、あの位置。え、エレキおるやん、どういうこと。ちょっと待ってよ。いやこれは結構ガチ謎で、エレキフに、え、ん、あれエレキフにだっけテンプレ。あ、おお、それおるわ、当たり見おるわ。あーマジでやべえ、おるおる、普通おる、普通います。はい、でもマジでこれ無理なんだけど。あ、マジでやめてほしい、本当に。あのマジで浮かん、あ、マジで無理。あ、本当に勝ったんだ。あー、ごめんなさいごめんなさいごめんなさい。フェニックスここだ。いやー左側だと思ってたけど拾えたからよし。夢つかみ、いやエレキ反射できないね。マジエレキ反射させて、フェニックスにも弱いと。これはねなかなか面白い試合ができそうだ。いやナメザップでしたしかも、ね、あんまりほんでもちょっと頑張るし。あ、その卵だけ、俺の夢と希望の卵が。あ、鳥マジです。ガチガチで本当に一番ダメ、全デッキの中で一番ダメです、これは。無理やん、ただの不幸者。さあ仕方ない、次次次ってことは人生尊説なので神相性受けます。はい、マジアチャ処理できないし、ラムの受けすらもない、なんならランバージャックの受けもない、たまたまデッキミスった、犬レベ12レベ来い、そんぐらい来ないとおかしいぐらいの普通の引いたな。さあ遅延スキラでもいいな。スパーキー TM っていうクランに入ってるやつ大抵スパーキー使ってないから。おお、許せるな。おい、枯渇はさっきちょっと勝ったので勝てるんじゃないかっていう甘い考えがあります。これケツマジアチャでちょっと天才していいですか。いや、いらねえか。あ、ウッド使ったからこれロック打っても弾が復活すぎるんでロック打たないで最低。マイティさあマザネクで射抜いていく。2発欲しい、1発大砲使う、大砲使います。
この後のラムつけるだけきついみたいなとこないかな相手で。門かね、固まんない相手の。ああもう金ギドされるっすねあれ。えモルロ早くね。あでもなんか、あでもなんかウッドかからの、あーゴブー素晴らしいです。さあまあこんなのは適当に許容して受けてフェニー追加まで見れるな。いや一回落ち着きます。いやこのランバの破裂ダメもね意外と大事デイジね。うん、なんかさっきと同じようなねちょっと苦しい感じ。やっぱ金起動されるんでね文句固まれないっすね文句である意味みたいなとこあるんですけど、まあ、固まらないで最後の最後ねチャンス来るの待つっていう。足のプリンだけやめてほしいな今の手札。一応なんか回ってないだろうけど。さて逆サイマイティー用に、あこれはさすがに塊毒、うん、もうなんか事故ってないで。よしよしめっちゃ事故ってるぞ。えピース見たけ行かない。お回復して。えそんな許してくれる。この位置届かないよねマジで。ちゃう俺も知ってる。いやでもこのゴブリンで射抜く狙い、はいプラン通りよしプラン通り完璧。よしよし一生イモってます。イモって内側目だけはいいからな。メガネつけたら普段こんなことだ。外だ。お目だけはいいからなマジで。どんな状況でも目だけは集中しろ。いいのかそんな贅沢なコスト使ってよ。俺ぐらいになった。ここにいけ。あ守ってるだけで、いや守ってるだけで勝てそうとか言おったらやばいピンチ。えガチやばい。ええマジで気抜いたやつの末路やん。ガチやばい。一回なかったんですけどね。足前プレーはさすがにヤンキーからできねえだろこの状況で。あんた本当に？あんたそれで折れなかった時終わるぞ。お、しかも竹変わってる。文句お前は何のためにいるんだそこに。全然反射しないやないかい。あ、買ってくれ。あ、攻めたら使ったやばい。いやでもロケ圏内にならなければ。あファイブ圏内やばい。フェニックスおいやばいマジでなんで勝ったか分かんないけど勝ってる。まあそういうもんですよね正直クラロは。うわ今の俺があのプレーをしたから勝ったみたいな5回に1回ぐらいしかないあなんか勝ったわぐらいの。本当はね今のプレイはここに繋がってこうなったからって。3年前だったら言ってたわ。4年前だったら、ああマジでそうだな。お前初手これなら YouTube 載せるか。おい気持ちいいか。でもやっぱ気持ちいいゴレクロン YouTuber だな。俺は見抜いた。普通にきつい普通にきつい。ガチでこれめっちゃ強いやん文句え文句言ってる。うわ卵しかもえこれマジで熱くね。あー文句やあげんじゃねえよ。これはでも熱いぞ。スケルトンブーティーも出しにくい。見てうわやば気持ちよ。 YouTube メハランさんみたいな人ね持ってるかな俺のこの試合初手ゴレしてマジアチャに止められる試合
フェニックスいないのかな。なんかゴレダックで組まれるだけだったらマジフェニックスがぶっ壊れすぎて、こいつ例えば解放されたんだけどぶっ壊れなんだろう。3、4回ぐらい解放されたのにぶっ壊れっていう存在がぶっ壊れ。でもモンクルノックバックがガチ強すぎて、ああやっぱあるよね。そうだよ。いやでもマジノックバック強っ。さすがに。ああやばいそれ。やっぱ橋参りババのタイミングとかをね見極めてるんだろうね。よし。危ない。マジ負け筋エリババです。もうめちゃ感想あるやんけ。誰か俺の応援もしてくれよ。さあでも守れそうなんだよな。ちょエリババだけね。マジで強い。いやランバーのさレイジもさちょっといいんだよ。あランバーのレイジがダクネのコウモリを処してくれるから、おいちょうどいいね。さあマジアじゃね、いい味出してるとか文句だったな。圧倒的ゴーレムの爆破すらもねノックバックでトークさせてダメージ入れない。めっちゃいいな。何に負けたっけ。あジャイプリか。ジャイプリはマジ例外。はい、負けたって言わないっす。運が悪かった。負けてないっす。はい、別に運が悪かっただけです。変な雑魚が言う言い訳します。俺は負けてない。あれマジ俺負けてない。プレイ負けてない。はい、勝てなかったです。待って2700なんだけど、あマジでやめろよ本気で。その変なフラグいらねえから。こんな直近ね2回もジャイプリなんか引かねえから普通。よしよろしい。あーマジでジャイプリの顔してる。うん、マジでジャイプリだったら本気でやばいっすよ。ガチで理解できないっすよ。いないっすもん。いないよな。文句固まるのすらやめとく。あエリポンエリポン、なんでいやエリポンエリポンなんか普通に嫌だな。なんで？あ、エリポンこれか。なるほどね。あ、マジで。うわうわマジでジャイネクロのやつだ。ジャイネクロチンパンさん来た。うわこれマジでちょっとだるいやつ。ちょっとじゃねえ、相当だるい。うわマジでガチでやばい。あマジ、え相手の取り時を蘇るみたいな最後。あーガチでやばい。エリピー、うわーこれやばこれやばいっすミニピー。まあ、いったんかいぶって。いやでも相手はヤナメとかの人なんで守ればあります。はい、で守ります。でラムはミニペさえなんか剥がしてしまえばなんとかなる。何してるこのクラロワで一番チンパンを極めてる。よしよしよし。さあ文句に耐えてもらって、よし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 、いいぞ。あこれで逆サイランバーラムの、ね、あのここの次は耐えれば勝ちです。はい、あの魔物の星マジでファイボで。いやラム入るの回、いやでもこんだけ守ってくるの美味しいぞ。マジできつい。やべこの真ん中ジャイクル、いやほしい。いや完璧なる許容で。いやマジ世界つかめそう。フェニックス起き上がれ、起き上がれる。えガチである。あやばいやばい、マジで本当にやめてほしい。レイジで終わられた。
レイジで割られるやつ見たことねえよ。抜けないマジで。一度も出してくる。ああこういうのっすね。2700か。誰が怒りてんだ。これで2700いくか。うわ、あさってぐらいにジャイミニペネクロレイジの動画あげます。沼った時の最終手段。エアサファー来た。ガチの本物来た。さあバリウマゴリウマです。エアサファーはさあディガロケじゃねこれ。熱いよ。そしたらあ違う枯渇だ。いやまあ絶対抜くんだけど、もう変なとこにやんなよ。えらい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 。この辺で打っとしとこう。耐えとこう。ギャング？よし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 。いやーいやーいいね。マジやっちゃうだけで勝つ。痛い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 。やりすぎやりすぎやりすぎ。いいスピで。ちょこん。さあ枯渇ばっかですね。非常に引きがいい。内側目がいいんですよ。何回言えばわかる。目がいいって言ってんだろ。目だけいいんだよ。実はマジの暇なんで一回ケツラムしちゃう。うわー近い。あーインフェなんだ。インフェなのはね聞いてない。足前プリン来そうだなこれ。抜き返しちゃうぞ。来ないか。来ないんだ。よし非常に流れはいい。プリンの竹を取りたい。内側にないと寄ってほしい。ランバうん、一回組み立てるか後ろから。やっぱバレそうだな、ね、あウッド回すっすね2周今の感じ。うっ反射してる。いやマジでマジアチャゲーしてる。さすがにエアサーハーもきつそう。本体も来た。いやーでもちょっと回転早い。強いやってほしい。さすがにダブルバッカーで。いやビニール残るの一番やばい。起き上がるかい。マジか。絶対寝とけよ。俺なんかダメージちょっと怪しくなってきたな。あーこれウッドないし。いやー絶対チャンスだ。無理はしない。あフェニックスと間違えた。ちょっとやばいな。いや熱いぞこれ。マジでマジでちょっとしか飲まない。
一生間違っちゃう。よっしゃー、難しくないけど勝ちは勝ちだ。よし、もうガチでやばい、こんな間違って出ることない。おい、相手もエアーなんでね。でもインフェがでも腐ってましたね。大砲とかの方が苦しかったもん、ね。さあ一生、お、え、夏、これ未だに何て読むか分かんない。ボーフム、ボッチャムみたいなの呼んでたけど、ノバボーフマックのマック、ボーフム、ボッチャムボッチューム、これマジのノバーカだし、ガチ昔の俺の2本目ぐらいの三重士 VS ラバとかの動画ので当たるようなラバ使いっすよ。いやー、ラバじゃねえな、ギガザップラバー、いや、ザップラバーあるっすね、リンドラ。うわー、ここマジやっちゃねえの、シュウェーキチンってもったいねえって。今マジやっちゃればね、ガチで熱かった。じゃあヒマランバさあ、ガゴ先行してもらって、ダムあるのでもちょっと暑いな。普段ラムあんま使わねえかな。このバルーンを止めるありがたさがあんま分かんねえけど。あれ？え？え？ボコボコボコ。え？ボコボコボコ。え？ボコボコボコ。何しとん？え？折れたけど。何しとん？違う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 。マジで何しとん？もったいな、折れるって予定じゃなかったし。いやマジ延命天才。お、いっぱい入るぞ、これいろんな方向入る。よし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 、山目まで入り返したな今。おお、うまい、リガ自分から。いや絶対相性いいだろ。てか今回ファイブザップじゃねえ、山目ザップだ。え、しかも勝てせんでしょ。いやこれさすがに勝たなきゃね、一生使わない方がいい、ラムデッキ。あー、めっちゃうまいやんそれ。今度ケツラムさん知らんけど、お、卵、え、お前ふざけんなよ。え、ガチで負けそうなんだけど。使わん方がいいとか言ったら、固まれ、あ、マジ固まらねえ全然。うわー、ザップか、うわ、レイジ強、ランバーの。モンクとマジやっちゃで、うえー、うわ、危ない、危ない。一生ラム使えなくなる呪文がかかるとこだった。さあ多分ですけど神は一生です。ということで、こちらのねラム神器、透け方もあるんですけど、ヒースピの回復がないとエレジャイとか、まあ、最後みたいなワンチャンもないと思うので、好きより圧倒的ヒースピがいいかなと思います。ぜひ使ってみてください。ではお疲れ様でした。また。